どうも、畑中です。今日はね、ヨーグリーナーをね、買ったんですよ。ね、みんなね、最近ね、よく言われるのがね、ヨーグリーナーを1分間に100回振ります。その後10分待って、30秒間で100回振るっていうね。そうすると、ヨーグルトになるっていうね、なんかね、噂があるらしいんですよ。まあ、やってみてね、俺がね、本当かどうかは、ね、証明したいと思います。まあね、ちょっと間をね、ちょっと少し空けて、やったんで、振っていきたいと思います。スタート。5、6、100回以上振りましたね。こんな感じになりました。これね、10分測っていきたいと思います。はい、10分経ちましたね。ヨーグリーナ。今からね、30秒で100回振りますよ。スタート。90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100。よし。今すぐのヨーグルトになってなかったらおかしいぞ。全く変わってない。普通の飲むよ、少し。あ、でも普通のとは少し違う。普通のとこれだと、これの方が少し味は濃いっていうことね。結末はね、ヨーグリーナ振ると味が濃くなる。以上です。